男子力をアップせよ動物ベストショット対決。はい、あ、これもいいね。あ、じゃあショット。いいね、これはクスッとするわ。怖い怖い。皆さん、いい写真撮れましたでしょうか。はい、はい、バッチグです。それではチームごとにベストショット見ていきましょう。はい、はい、まずは胸キュン部門から。胸キュン。それではまずはまさやくん、にしくん、たじくんチームから。はい、はい、お願いします。ズバリタイトルは。タイトルは寸前。寸前。寸前。うわー、気になりますね。モデルとその動物の心が通い合いました。おー、なるほどね。はい、じゃあまさやくん、にしくん、たじくんチームの胸キュン写真オープン。うわー。ちょっと遠いね。いやいやいや、だいぶドキドキするよ。これぐらいの距離がいいな。あ、この顔の傾き方がすごい。めちゃくちゃシンクロしてるやん。シンクロしてる。キュンキュンします？え、はい。してねえやん。これ西くんどういう状況、これは西くん的にはどういう状況だったんですか？え、恋。恋。恋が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 。え、好きだったんですか？この子のこと。まあ、いろいろあった。いやいや、いいのに、ね、キレよかった。キュンキュンするね。気になるな。めっちゃキュンキュンする。2匹見てるからね。ほんとだ。もう牛舎で見てるわ。掘れば掘るほどおもろいですね。掘れば掘るほど。はい、次は、たくみとジンチームですね。どれどれだ。はい。なんで把握してない。ズバリ、タイトルは。タイトルは。タイトル。春。春。いいですね。じゃあ早速行ってみましょう。たくみジンチームの胸キュン写真オープン。動物マン。おい、動物マン。そういうボケです。え、まあ動物っていう概念を覆すってことか。はい、反応しづらいわ。すみません、もう一枚あるんで。あ、もう一枚。あ、見せたかっただけ。見せたかっただけ。見せたかっただけ。次の写真は。はい、タイトルは。次が本物ね。彼女目線。おお。キュンキュンすんなそれ。じゃあ早速見てみましょう。オープン。おお。これキュンとするね。彼女こんなんな。彼女こんなんが彼女目線だから。こんなって寝てて。彼女こんなんだ。匠と猫カフェにデートに来たみたいな。なんかすごいさ、いいね、なんかもう慣れてる感がさ。貫禄あるもんな。慣れてる感かっこいいよね。かわいいね。これここ？これここ？ここ。猫なんて行ったの？猫カフェ行ったの？猫の部屋があったの。そうそうそう。猫の部屋があって、そこで。もう運命的な電話しました。いいね。これ良くない？マジで俺好きなの結構。エモい、エモい系だ、エモい系。ちょうだい。ちょうだい。はい、次はリヒト雄大フェンファンチーム。はい。はい。ズバリタイトルは。はい。タイトルはリヒロムです。リヒロム。俺リヒロム。俺。俺言ってないけど。じゃあ早速写真オープンしてみましょう。すごい。かわいいな、これ。めっちゃいいね。かわいい。これはいいね。これめっちゃいいよ。偶然ね、ヒロモがいたんで。リヒトが思わず。俺いた？バッタリ会った時の写真で。バッタリ会った。あっちもこうやって来てるから、かわいいな。かわいいね、これ。なんかリー君見つけた感があるね。そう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 。すごいよね。すぐ懐いてくれて。うん。普段とは違った。いいね。普段とは違う。チェシオズシオ。二人のあのワンワンナイン向き合ってやる。もうね、天才やん。タイトルそっちの方が良かったから。最後が僕たちですね。たける、きょうすけ、ひろむチームですね。はい、タイトルはリヒロムですね。やべえよ。大丈夫？大丈夫？あれで。リヒのところ誰がやったん？リヒロム一本だ。ドラゴンとかおったの？ドラゴンおった。はい、じゃあヒロム教室とさせるチームの胸キュン写真オープン。どこがやったの？いやいやいや、ロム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 リヒロムだ。これはロムロム。かわいいな。か
ほっこり写真な、ほっこり写真。ちょうど見てください、ほらウサギ白とブラウンですよね。今リヒトが着てる服見てください。めっちゃ好き。こじつけちょっと難しいけどね。だけど俺は好きっすよ、めちゃくちゃ。俺は好きよ、絶対。俺は好きよ、絶対好き。絶対絶対。誰が撮りました？俺が撮りました。フォトバイ京介。やっぱりヒロムといえばね、動物なんでね、やっぱりもうこの可愛らしい写真を撮ろうと思って。確かにね。これしゃがみ具合も可愛いわ。ヒロム君のちょんちょんってしてる。ヒロムが可愛い。ダブル可愛い。ダブル可愛い。ヒロムが勝ってるんだ、これ。かわいさ。はい、ということで、胸キュン写真4枚ありましたけど、どれが一番胸キュンでした？迷うね。全部したけどな。決まった。決めよっか、1番。1番決めましょう。せーの、1。お、なんでしょう。仲良し？1番っすね。1番。本当に1番。いいですね。大丈夫。大丈夫。めちゃくちゃキュンとしますよ、これ。これもう素晴らしい作品ですから。胸キュンだから、これ。よかったよ、これ。いやいや、よくないだろ、別に。思い出しちゃうのか、ごめん。大丈夫。そういうことか。あ、それいつでも慰める。後ろの2匹がめちゃくちゃいいやつ。あの2匹がいいやつ。野獣馬みたいな感じで。クスッとじゃないよね、これ。続いてはクスッと部門です。よー、盛り上がりすぎ。待ってました、待ってました。クスクス。ちなみに自信あるチームいますか？クスッとって結構難しかったよね。クスッとだからね。全然難しい。クスッとクスッと大爆笑じゃないから。自信ある。自信あります。じゃあ早速マサイ君、タジ君、西君チームからいってみましょうか。これタイトルは何でしょう？タイトルはタギ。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 ヤギとタジを合わせた。気になるな。めっちゃ面白そう。どういうことだ。スッと写真オープン。いいね。これこれいい。めっちゃ面白い。これいいよ。これ超いいの。全然見てねえじゃん。西くんとマサヤくんが餌あげるときに、なんかあげないの。なんかここら辺にヤギのここら辺にずっとやって、ヤギがもうなんか。めっちゃいい、マジで。このタジの顔なんてレアじゃん。めっちゃいい、めっちゃいい写真。結構振り切ったね。40アゴぐらいになってるから次は匠人チームですね。タイトル、タイトルはですね、いきますよ。です。 ZZZ。 そうです。3つ、3つでお願いします。3つ。匠人チームの写真オープン。おお、これいいじゃん。いやいやいや、これこれ何がおもろいのこれ。あのウサギがちょっと寝てたんですけど、でジンも寝だしたから撮っちゃいました。やっぱ春の人。これ芸術的要素ありますね。美です。美がね、こっちの美の決してクスッともせん。間違ったな。間違ってか。ありがとうございました。よかったよ。なんか面白いとこ探すわ。面白いとこ探すわ。それが一番かい。俺は好きやって人います。俺好き。うわ、違う違う、絶対さ、だって足こんなになってる人みたいな、写真の向こうで。あー、なるほど。そこまで考えて。優しい、優しい。それがクスッとってことでしょ。お兄ちゃんの中で一番好き。優しい。リヒとユダフェンファンチームですね。はい、はい。タイトルはその日モルモットたちは思い出した。おもろそう。いいね。映画のタイトルみたい。題名がもう面白いの。じゃあクスッと写真オープン。大爆笑やねんけど。大爆笑やねんけど。おぉ、これはいいね。怖い。思い出した。振り切った。思い出した。何よくこの構図できたな。これいいっすね。怖いね。めっちゃ全力やろ。あのモルモットたちがさ、もうこの並んでるのがいい。ちゃんと臆病やったから逃げてたもん。ここまで来てまだモルモット気づいてないかも。鈍感すぎる。これめちゃくちゃいいですね。ありがとうございます。可愛い。これ発案は悪い人ですね。そう、いいですね。やっぱ天才だ。天才ならではのアイディアですね、これ。うん、じゃあ最後ですね。はい、ヒロムタケル京介チーム。ズバリタイトル。タイトルは、
救急ラインの輪に入れなかったたけるくんです。たける、たける、はい、逆に99年そうです、はい、なるほど。ヒロム、たくみ、きょうちゃん、俺、はい、の4人ですね、に入れなかったたけるくんですか。どういうことなの。はい、じゃあ早速いきましょう。クスッと写真オープン。なるほど。あ、なるほどね、はいはい、なるほどね。あ、なるほどね。あれ誰に言ってるから来た。救急ラインはあのうさぎ年ということで、はい、田野さん引きが一応まあ俺、たくみ、あのヒロムに入れなかったあのたけるくんですね。あそこで怯えてるたけるの顔じわじわ。これたけるくん単体でも面白いな。うまい。なんか持って方が上手。なんで輪に入れなかったの。いや、なんか変身しようと、なんか3人がなっちゃって俺だけなれなかった。中途半端に顔だけちょっとの先みたいな。顔だけね。そういうことね。はい、ということで、クスッと4枚クスッとでしょ。いきましたけど、うん、はい、じゃあこれもナンバーワン決めましょう。クスッと部門優勝チームを教えてください。せーの、はい、1お、4、4、1、2、1、3、1、3、3、4、1、1かな。1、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 
やだ、何言ってんの、照れるな。ジョークだよ。あ、ジョークなの。どうだ、乗り心地は。え、乗り心地最高。ありがとうな。じゃあ、靴飛ばしでもすっか。靴飛ばし。あ、靴、いいよ。俺たちの愛はこの空の彼方に永遠に飛んでいくのさ。あ、プン。